流れがあるんで重たいように感じても魚じゃない気がする。でもなんか かなり流れてますからね。そうだね。今ついてる。今回短冊なんですよね、さすがに。短冊でも夢は食ってくる。はい、安定の夢ですか。そう。梶谷の夢。糸が鳴ってます。絡んでる。軽くなんないですよね。うん、わかんない。おめでとうって言ったけど、巻き貝かなんかくっついてる。オウム貝ですか。そう、オウム貝。あれも深海ですか。わかんないけど、巻いてないから。でも巻くのがやっとなのかな。ジンベエじゃないの、そしたら。見ろ。え、かなり重いです。あと200ぐらい。仕掛けを引っ張られてる感じしないですね。はい。丸太がなんか引っかかってんじゃない、はい、丸太に引っかかってんじゃない。
綱やっちゃったんじゃない、はい、横綱相模湾で初ですか。そう、そんだけ引っ張りゃ引っかかってりゃなんか揺れんだろさ、わかんねえから、線にしてくれよ。こういうのって大体上がんなくないですか。とりあえず巻くしかない。8分も鳴いてるよ。前ちょっと巻いた方がいいかもしれない。
で取れました甘い。うん。ピンってなってる。ピンって。このままあげちゃいます。え？どうします？このままあげちゃう。あとまだまだですか、ね。何？前。うん。100ある。ではあと500ぐらい。はい。引っかかってる様子はねえもんな。そうですね。まだ重いの。ただ重いだけだ、まだ動きはない。首とか振らないですか。だいぶ痛いじゃん。だいぶかな、足ですか。高足狩りとかの可能性。
ないか。あるかもしれない。引かないところを見るとわかんない。大体これ上がってこないんだよね。切れるんだよね、途中。これ約束ね。たまに釣ってる写真見ますけど、よくこんだけの長い時間、カニが引っかかってきます、ね、うまいこと引っかかんないと無理だよ。前あと何メーター？700。あと200ぐらい。魚、もう祭りじゃなくて魚だった場合、タモがいる重さなんで、上がってきて移したら、一回ここ刺してタモをやってみます。100ぐらいになったの。まあ、あ、もうちょいです。この水深でサメだと夢ザメが一番可能性高いです。うん。夢だと動かないときは動かない。何が上がってくるんでしょうか。ただ思いだけの魚でしょうか。幽霊アンコウだ。竿はしなってます、ね、うん、今何分ですか。もう20分になるよ。レア物の可能性は、うん、あるね。重たいんだしな、はい、動かないしな。底だらけのなんかでかいやつかもしれない。宝石イワシかもな。リュウグウだったらどうやってタモ頭から入れればいい。はい、頭から。最後が赤です。黒じゃねえの。切ったのか。いや、黒の部分傷があったんで。じゃあもうすぐ。祭りはしてなさそうですね。うん、それはないだろう。多分次の赤ぐらい。次はまだ赤くわかんない。あ、青だ。緑だ。さあ、これか。赤で最後か。赤で。お？うん？これだ。ああ、いるね。なんだこれ。ああ、もみじか。エドか。
もみじか。ああ、藍染系です。やりました。はい、釣れました。今度はもみじザメっぽい。いや、太郎とかです。さっきと同じか。太郎か元禄か。はい、おめでとうございます。